ヤッホーもみです。現在朝5時です。いやマジで私早起き超苦手やねんけど、今回はめちゃめちゃ早起きです。なぜ今回私がこんなに早起きしたかというと、とあるバンドの遠征に密着したいと思います。機材車に乗せてもらって東京から大阪のライブハウスに行って帰ってくるっていうスケジューリングです。というわけで早速そのバンドたちに会いに行ってきたいと思います。というわけで今回帯同させていただくのはガールズバンドのグミちゃんたちです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ギターボーカルの平山真央です。よろしくお願いします。ドラムのオリです。よろしくお願いします。ベース の, あ, のあかりさんは後から乗ってきますので、はい、最初は私たち2人とあとスタッフさんでここを出発します。はい、というわけで、はい、今回のスケジュールはじゃあ一人を途中で拾い、はい、大阪に向かい、本日の場所は場所大阪のセカンドラインに行きます。おー、セカンドライン、はい、私めっちゃ行ってた昔。あ、そうなんですか。めっちゃいいってことセカンドラインに行って東京に帰ってくるというスケジュールです。というわけで行ってきます。バイバーイ。バイバイじゃないかそうかありましたよ。
喜んでる。すぐ使えるおやすみなさい。おやすみ。確かに普段は野菜とか食べてます。お疲れ様です。無事に大阪に着きました。ちゃんとメイクもしました。可愛い可愛いグミちゃんたちです。自分たちで用意してます。2000年代のナイキのリング T シャツです。へー、かわいい。かわいいです。なかなか見ないカラフルなやつで。確かに。かわいいんです。これを着てライブをします。セトリをもう印刷してあるものにこうやっていろいろ書いたりしてます。曲の入り方とかってことですか？曲の入り方もそうですし、なんか終わり方とか、あと MC で何言おうとかも要点部分に書いて、でも私一回も見ないんです、セトリ。書くだけ書いて書いてる時に大体こうだったなとか確認して、本番は見ない。全然違う曲やったことありますか？全然違う曲やったことはないんですけど、私から入るはずの曲でおりちゃんから入るんだと思って、おりちゃんのことパッて見ちゃった。お前なんで入らないのみたいな顔されて、え？聞いただよ。あっって思って行き始めちゃったことが、いや、本当はちゃんと見た方がいい。で、見ます。今日のライブが行われます。でさっきライブ衣装紹介をしたんですが、先ほど主催のイブオブザレインに T シャツをいただいたので、これを着て出ます。かわいい、新しい T シャツ。めっちゃかわいい。それ何サイズ着てるんですか？これ XL です。もうなんかでかいですね。なんかめっちゃね、ダボっと着るのかわいい。やっぱりオーバーサイズが女の子がいいので買ってね。グミの大判も買ってね。頑張って。見てるよ。楽しんできます。緊張してるから。大阪セカンドライブ、あたし
みんなも本当に最高だと思います。リボーブとは、まあ、今年の3月ぐらいに初めて対バンしたんですけど、本当にマブダチって言ってくれて、でも本当にね、でも本当にが多いけど、マブダチって時間とか距離とか関係ないと思うんですよ。だからグーミーをここに今日呼んでくれたし、今日見に来てくれるみんなもここに足を運んでくれたんだと思います。だからなんだろう、うまく言えないので歌いますね。私本気でみんなとマブダチになりたいんです。いけますか皆さん。ライブ楽しかったです。もう汗だくになっちゃいました。本当に私も動画撮りながら、はい、なんかすごい揺れてて、はい、嬉しいね。多分動画ブレブレ楽しんでもらえて何よりです、ね、最後の一体感も最高やったし、ね、拳がすごくたくさん上がってて良かったです。楽しかった、ありがとうございました。みんなのマブダチになれたんじゃないでしょうか。君もマブダチ。マブダチいいライブでした。ありがとうございました。せーの、乾杯。一気密着、一気密着。ギャルさん、ギャルさん、どうぞ。ギャル打ち上げお疲れ様でした。ということで一刻も早く寝てください。おやすみなさい。おやすみなさい。というわけで無事に東京に到着しました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ゆっくり休んでください。ありがとうございました。というわけで解散、解散。無事に東京に帰ってきました。いやマジで体バッキバキ、行きも帰りも8時間ぐらいかけて東京と大阪間をこう移動したんやけど、もう体バッキバキ。私はついていっただけやからさ、あれやねんけど、グーミーの3人があれでプラスライブしてるって考えたら、いやマジでバンドマンってすごいなってめちゃめちゃ思いました。とりあえずね、私は一旦寝ます。もうお風呂入って寝ます。またこの話はゆっくりしたいと思います。以上、まみでした。ほなねー。ということで仮眠を取ってやってきたのは柴田です。グミちゃんがもう一本ライブをするということで
そっちにもね、ついてきました。行ってきます。海の皆さん、おはようございます。おはようございます。眠れましたか？2時間ぐらい寝ました。動き絶でした。ということで、本日も頑張ってください。よろしくお願いします。海の皆さん、2日間ありがとうございました。めちゃめちゃ大変な中潜入させていただいてありがとうございました。ありがとうございました。本当にお疲れ様でした。ありがとうございます。よく寝てください。でも楽しかったですよ。いや、ほんまにめちゃくちゃ楽しかったです。ありがとうございます。めちゃくちゃいいバンドってことがきっと伝わったと思うので、皆さんね、ぜひグーミーライブに遊びに来てほしいなと思います。お願いします。なんか概要欄にグーミーの情報いっぱい載せとくので、ぜひそれを多分ここにまで概要欄に概要欄にぜひお願いします。はい、よろしくお願いします。ということで、グーミーちゃん、ありがとうございました。ありがとうございました。